ひまわり。夏の風物詩でもあるひまわり。背丈の高い大きな花を連想しますが、小ぶりな品種や黄色以外の色の品種もあります。アメリカ北西部を原産とし、野生種は60種ほど。種から育てるのが一般的です。水は土の表面が乾いたらたっぷりと与えます。本葉5、6枚の時、芽先を摘むと脇から芽が出てきて、草丈がある程度抑えられ、姿よくまとまります。花数は多くなりますが、一輪ずつは小さくなります。特に大輪の花を咲かせたい場合、摘心はせずに茎をまっすぐに伸ばす一本立ちにします。茎の頂点につぼみが見えてきたら3輪ほど残して、他のつぼみは摘み取ります。ひまわりはあまり移植を好まず、大きくなった苗は根付かずに枯れたり十分成長できないので、本葉が 5,6 枚の頃までに土を崩さないように優しく植え付けます。直まきの場合は、種をまき、発芽して双葉が完全に開いたら1本に間引いて育てていきます。芽同士が近い場合、引っこ抜くように間引くと、残すつもりの芽も一緒に抜けたり根を傷つけることがあるので、ハサミで付け根から切って間引きます。